はい、どうも。今日はですね、バイオハザードリベレーションズ2、前回の続きからちょっとね、やっていこうと思います。それでは、これは敵かな？これは、あら、ダメージ与えれることできるんだ。でも、意味なさそうだね。でもこっち通るわけじゃないでしょ？あ、これ？ここか。いいですよ。じゃあ、でもなんか開けるっぽいね。違うかな？どうすんの？で、二人になるのかな？この男は、登れなす。登れんの？やっぱ分かれるんか。分かれるんだな。なるほど。援護した方がいいんじゃないの？いいの？今当たんなかったね。撃ったけど。てか、弾の無駄になるから、やっぱ。ねえ、あれだったか。うん。さて。ちょっとね、ハンドガン、どっちがいいんだかな。アルコール。ちょっとね、どっちか外したいよね。もし、次、新しい武器取った時のために、開けときたいんだけども、あるかな。何これ。なんだここは。ここはなんかの、店だな。店は分かってない。そしたら、わお。嫌なやつが出てきたぞ。こいつは倒すべきなのか。とりあえず、どうしたらいいのこいつ。倒さないとダメなんだよね。危ね。このショットがなんか嫌だな。さあ、急いで倒そう。リロードした。後ろにいるし。ちょっと、あったんで、ちょっと待って。ちょっと一回 USB 抜こう。よいしょ。はい、OK。それじゃあ。あれってでかいのは、はめたか。はめてるね。はめた。はめたはいいけど、これ、倒さなくてもいけるんじゃね？そんなことないかな。一応ちょっと、倒しました。何ももらえねえのかってか、なんか、入れとこおかしくなかった、今。そりゃハマるわな。こんなとこにハマってて。いいや。それでは敵も倒しましたから、行きたいと思います。これはなんだ？これはどこに使うんだ？また下くぐるやつではなさそうだね。どっか上がるのかな？どこになるんだろう。ちょっと、マジかよ。さっき言ったばっかり。これモイラ持てないでしょ、どうせ。モイラ持てんのかな？やっぱダメだよね。そうだよな。じゃあちょっとモイラ、ちょっと。どっち弱いんだったっけ？こっち確か初期のあれだったよな。こっちいらねえか。なるほど。転送されんだ。それならいいや。ってことは、こっちの方がいいんじゃね？ねえ、どっちだったらね。これでいいや。リロード間に合わなかった時に、ショットガン使うみたいな。そういう感じでいこう。はい。よいしょ。さて、弾はゲットしたことだし、もしかして？ここかい。わかんなかったわ。ここか。よし、したら、じゃあ倒さなくてもいけたっぽいね、さっきのやつ。弾無駄にしちゃったな。いや。また。てか2体もかよ。ちょっとね、スルーできるかな？一応スルーしよう。で、どっから行くな。なんか、プレーターも出てきたし、ちょっと、リロードは違えた。ちょっと待ってよ。で、どっから行くの？ちょっと待って。やべ。ちょっと、どこ行くの？何？
これを動かす。あ、バスの中入るんね。したらちょっと、犬みたいな豚を倒しといて、で、こっちか。あ、間違えた。はい、来い。早く来い、モイラ。遅い。当たんねえぞ、弾が。で、ちょっとね、うわ、危ねえ。暗いとこだった。で、今のうちに、さっきのやつをどかしちゃうっていう感じで、うわ、これ吹っ飛ばないのかい。さて、それじゃあ今のうちに、これを、押しちゃおう。さて、押せ。敵が来る前に、てか一応回復した方がいいよね。回復しとこう。なんか、まさかバスには登ってってか乗ってこないだろうな。まあいいや、スルーだ。スルーしたい。どこ行けばいいんだろう。暗いな。暗くてわかんねえ。こっちか。ね、あの子。まさか、なんだっけ、ナタリアだっけ。あれかな。多分、でもバリーと一緒にいるんじゃなかったっけ。また過去の、あれってことかした。そういえばこないだね、半年って言ってたもんね。バリーね。よし、どこだ。暗がいいな。何これ。どうすんのこれ。どうすんのここは開きそうにないよね。見るからに。開かないよね。なんかするんだよね。あれか。レバー上げればいいんだね。ここか。だよな。開かないパターンだよな。やっぱりか。じゃあどうすりゃいいんだ。下か。こっちしかないよね。よし、さて、それでは今ちょっとね、明るさ変えたからちょっとね、見やすくなったかな。まあいいや、それではちょっとね、行こう。なんだこのチナとは。また、仲間出るってか、こいつかよ。こいつはなんかもレイドでやったから、やべ。食らっちまった。何これ。体液ならビリッと、不流な、あと待ってればいいのね。オッケー。これは、マジか。分かってたのになぜ食らったんだろうね。爆発するやつだって分かってたのに。なんかいるし。こいつはスルーしちゃえ。とりあえず、なんで後ろ、おい、くれや。せっかく回復したのに。食らうなよ。ってか、弾無駄にすんなってか、俺がこっちにすればいいんだね。ちょっとやべえじゃん。ちょっと。使う。オッケー。ちょっと邪魔。あとは何もなさそうだから、じゃあ行きましょうか。で、こっちには、またお前か。もう大丈夫。ちょっと、弾ねえじゃん。ちょ。もう大丈夫だと思う。危ねえとこだったな。ハンドガン。そっか。どっかにもっとねえか。これはアルコールさっきも取ったよな。これは、瓶持ってねえから、ハンドガンもらうよ。ちょっと待ってよ。モイラーでいろんなとこちょっと調べて、マシンピストル。他にはアイテムはなさそうだね。これはただのあれだしね。はい。よし、それではちょっと先進もうか。はい。さっきのとこ出られたんだ。さっき開かなかったとこ。これで、これで開いたね。
オッケーオッケー。お、布ゲットでではではと。わわ、引っかかる。ではでは行きましょう。あれ閉まるじゃん。これもしかして、すぐに閉まっちゃう。急がないと。急がなきゃ間に合わないよ。やっぱりか。なんか穴があるってことはこれナタリアでもそのうち行くってことなのかな。したら仕方ねえから、じゃあとりあえず、クレアをとりあえずここに待たせといて、で、モイラーで開けよう。うん、そうしたら多分ね、間に合うとは思うんだけど、間に合う間に合う。うん。はい、それじゃあ、なんでこれ。木箱もうなんか、嫌のかなこっちか、まあいいや。わあ、やっぱり、クリアできて正解だったな。うん。さてさて、ハンドガンゲット。よし。どうすればいいんだこっちかなこっちからだったっけ私だけじゃ進モまない。イラーが。でもモイラー、これなくねどうすんのこれ、どっか上がるとかなるほど。わかったわかった。これを上げといて、で、なんだろう、これでさ、全部シャッター降りないように、これでやるっていうか、でもここ、引っかかってね。まあいいや、とりあえずやってみよう。なるほど、なるほど。ちょっとうまく説明できなかったけど。わかった。まあ、こういうことだね。こういうことだね。これをこうして、なるほど、なるほど。あれ横からだったんだ。上からバンってやるやつかと思ったけど。さて、これでいけるね。なるほど。そのための箱だったんだ。なんか、アイテムとかあんのかなと思ってね。思ったけど、いけたいけた。さて、クリアでちょっとね、進んでいこうか。さて、ちょっと、よし、やっと着いたね。はい。次はなんだ次は何だここはどこだどこだまたさっきの5パスんとこ違うよね。なんか、違うか。違った。なんか、別の方だね。よしよしよしね。さて、じゃあ進もう。よし。武器改造するとかあんじゃん。確かモイラーにパーツ持たせてあるから、とりあえず一旦渡しといた方がいいのかな。で、やるか。こうしよう。パーツがちょっといっぱい取れるのでね。どこ行ったんだろう。そうだ。さっきの子探すんか。なんかメッセージめっちゃ来てんな。さて、でも今動画撮ってるからちょっとね、後で見に行こう。エレベーターが目の前にあるけど、これ動かないよね。なんか出てくるやつじゃないこれ。違う動いたってことだよね。絶対なんか来るよね、これ。やっぱり。危ねえ。危ねえ。今マジでダメージ食らうとこだったわ。いいとこに。で、ちょっとね、エレベーターになる前にちょっと、周りの方ちょっと調べておこうかな。さて、何かアイテムは落ちてないかな。トイレのとこに。こういうとこにあるの拾いたくねえね。俺だったら拾いたくねえわ。さて、どこなんだこっちか。ここ開けんのか。で、開けてる間にこっちは見に行こうと思ったけど、開かないパターン。はい。それではちょっと、行こう。また散らかってね、すげえな。またパーツゲット。じゃあ、ついでにちょっと、つけとこうかな。
まあ、何つけるかまだ決まってないけど。これはナタリアってことはいずれ来るんだね。さて、パーツ作り終わりました。なんかクイックローダーだって。あれドリル。また、あれでも、どうなるんだね。また新しいドリル取るってことなのかな。またまさかあいつ出てくるとかじゃないよね。小屋で出てきた。まさかな。でも俺殺してないけどね、どうなるんだろう。倒してないこと、だからまた出るってことかな。お、なんかいた。ナタリアだ。追いかけるのね。なんか今持ってたよね。なんだ。待ってクマ名前はお、どこから来たの？どうすんだ。知ってることをこれでなんか、一緒に行動私が話するのかな。すごく怖かったよね。う私もん。怖かったもん。あは、私もイラ。クマ。お供えじゃあ仲間もう何のか。心配もいらないからね。お友達あれはそっかロッテ。ィこれ前のやつなんだ。ロッティか。すごくいい名前だね。モイラすごいじうゃん。ん。はい。よーし。さて。ちょっとね、今何喋ってるかちょっと迷ったんで、ちょっと無言になってしまいましたが、まあ、とりあえず行こうと思います。はい、それでは早速、ちょっと行こうかな。ここには何かあるかな。マシンピストルの弾にクレアにあげて、ショットガンの弾あるよな。さて、それではちょっと。ちょっとね、メッセージがすごいな。大丈夫。私たちよしやってるから。よし、火薬。何よし、オッケー。ちょっとメッセージちょっとだけ見に行こうかな。なんか無視するとね、怒られるんですよ。だからちょっと一応、見てきます。今メッセージちょっと見終わってきたんですけど、まあ内容は、いつものです。僕のフレンドはわかると思うけど。さて、行きましょう。ちょっと待って。今誰か来た。ちょっと。さて、ちょっと失礼しました。今、Amazon からちょっとね、注文してたものがちょっと今届いてきたんでね。ちょっと今受け取りに行ってました。さて、じゃあちょっと、まあ、そんなことをさておきちょっとやっていこう。これ倒さないといけないパターンなのかな。だってよね。だって、ナタリアいるよね。ちょっと待って、よくなんか調べてみよう。もしかしたらスルーできる。何こいつ。マジか。ボスこれ。中ボス的なマジかよ。こいつら倒さないとダメってパターンじゃないのこれ。違うのかな。何なんか、うわ爆発物を投げてくんのかい、こいつ。危ね。多分、大抵のモンスターって頭とか弱点だから、頭狙っていけば大丈夫だと思うんだけど、ちょっとね、雑魚敵が邪魔で、ちょっとあれだから、てか、こいつに、雑魚敵倒させればいいんじゃないかな。わざと、当てさせてやるとか。ちょっとライフル欲しいなぁ。ライフ、ぶね。うわ、食らっちまって。やべ。まあいいや、ショットガンでとりあえず、もう、ちょっと、こいつ邪魔なんだよな。クソ邪魔。よし。危ねえ。さあ、早く倒せるか。やべえ、ちょっと回復しないとダメだな、これ。死ぬ。
よいしょ。うわ、敵が登ってきた。邪魔すんなよ、敵。ハーブが取りたいんだ、あれは。でもモイラに薬は何個だったかな。結構、あったような気もする。忘れたけど。ちょっとマシンピストルだな。お、倒したよね。復活するパターンじゃないよね。大丈夫だよね。よし、あとちょっとこの雑魚敵通して。雑魚敵通してね。よーし。なんとか倒しましたね。うん。まあ。さて、ちょっとね。ちょっとハプニングがあったけど。どっから出てきた？こっから出てきたよね。穴開いてるに見えねえけど。まあいいや、そこはいいですね。さてさ、ちょっと。こっちだよね。モイラじゃなくて、ナタリア呼ぶのか。さあ、眩しく照らしてあげる。さあ、来い。よし。それじゃあ、行こう。ハンドガンじゃね、マシンピストル。一応全部のやつリロードはしてあるね。そこに穴がある。うん。穴があるね。どうすんの？あ、こいつで、開けてもらうって。そういうことなのかな。またミシンできた。まあいいや。うん。お！なるほど。ありがとう。サンキュー。よし、これで開いたのね。さあまあ、今日はですね、ちょっとね、キリがいいところでね。今日はね、この辺でね、終わりにしたいと思います。これ何？まあいいや、まあ終わりにしたいと思います。はい。それではね、次回ここからの続きね、やっていこうと思いますので、それではまた見てください。それではご視聴ありがとうございました。